did it, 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 did久々だね、本当に、うん、このお家では初めてじゃない初めてかも。1年ぶりやんね。前はよくやってたけど、それ辛いかな甘いかな分かんない。美味しそう。最近ね、あちくん謎の熱を出してしまって、38度8分かな、最高、うん、出してしまって大変だった、病院だった、うん、ね、生後3ヶ月未満の赤ちゃんって熱を出しにくいんですよ、お母さんの免疫もらったばっかだからね、うん、だから本当に38度超えたら入院レベルの、うん、そう、3日間かな、熱は続いてたけど乗り切ったね乗り切ったね。今はとても元気です。まあ、熱出た時も元気やったけど。そうだね。うん。なんで熱出たのかはなんとなく分かってて、うん、小麦ちゃんがね、風邪っぽかったんだよね。そうだね。その出る前、熱が出る前、うん。それをもらったんじゃないかなっていうことで、先生もそういう診断が出ました。でもむっちゃんは熱なかったんだけど、ね。そうだね。熱出なかったけど、でも咳っていう症状は一緒で、うん、やっぱりもらっちゃうよね、下の子って。ないんだよね。で、その私のその混合育児だったんですけど、この前まで、うん、でもその小八くんの免疫が低かったのかなっていうこともあって看護で育児してます。無理なくだけどやってます。夜とか結構しんどいもんね。あ、ね、起きる回数は増えるよね、うん、やっぱこのミルクの方が夜起きないね。腹持ちがいいからでしょ。そう、かわいいね。今日のね、ファッションちょっと見てほしい。見て。見て。小麦ちゃんとコハチくんのトップスオソロッチなの。可愛くない？カラースプレーセーターみたいな感じの。すごく可愛い。これ可愛いよね。可愛い。もう見して。可愛いね。オソロッチいいな。とてもお気に入り。シーンで購入しました。ね。あとこのダックスフンドのスタイもこれね、うん、ね、もうそろそろ2ヶ月だもんね、コハチくん2ヶ月。よし、コハチくんもご飯にしようね。いい感じに盛り上がってきました、野菜たちが。人参硬いからちょっと煮込んだ方がいいかな。そうだね、水分まだ玉ねぎもまだだ、うん、もうしばし煮込みます。お待ちかねのチーズ投入してください。いつもだいたい夜ってさ、うん、何時間おきぐらいに起きてるの、うん、もうほんと多い日もあればぐっすり寝てくれる日もあって、うん、便秘の時とかはすごい起きてた、うん、ミルクの回数を多くしてた時って便秘になってたよね。便秘になった、まあ、一番は結局ごめん、ね、便通が良くなったんだね。そう、私的にはその無添加がいいから、うん、できる限り使いたくなくて、うんうん、お早めしてるの。そうだからやっぱ母乳が一番かなとは思ってる。でも無理だもんね、無理な時は無理ない、うん、無理だね。だから粉ミルクを探して、まあ、そこは難しいよね、本当。左右差がある、私は。ああ、出る量の。そう、だからそれも考えながらやるんだけど、うん、と同じ量になってくれないのが少し悩みかな、うん、サイズの違いも出てきちゃうから、うん、悩みが尽きないよ。
値上がりしたよね。あ、したね。値上がりっていうか枚数が減ったよね。値段そのままで。めっちゃ枚数減った。びっくりしたよね。あれびっくりしたね。14枚ぐらい減った。だから前のリニューアル前のパッケージをね、枚数多いから買ったりしてて。これじゃあね、少子化になるわ。本当に、うん、高いもん。どうしたの？モルカしたいの。モルカしたいの。遊ぼうじゃん。先ご飯食べよう、まっちゃん。お腹空いてないの？じゃあ今ベビーシャーク見てるね。できました。素晴らしい出来具合。久々だね。美味しそう。甘辛。うん。We share.